はい、こんにちは、ショドです。ポケットモンスターソードシールドのシングルランクマッチやっていきます。で、ちょっとね、サンダーのね、ボルチェンで崩されるのめちゃくちゃしんどくて、バンギでも残飯で回復力考えてもね、そのステロ絡められたり、ランドロスとサンダーでクルクルされるだけで、バンギ削れてって、地獄みたいな感じでね、結構負けることが多かったんで、今回はヤドキングをサンダー受けとして、バンギラスもいるんだけど、ヤドキングをちょっと投げたいって言ったら、これクレセリアいるからさ、さすがに、でもレヒラまで考えるとヤドキングいてもだいぶ悪くない感じあるんだよね。で、フェローチェがめんどくさすぎるな。ヤドランだとね、まあまあトンボ帰りで帰っていくのはいいんだけど、どうしよっかな。まあ無道いた方がいいか。だからヤドキング無道が確定で欲しくて、そうするとドリューズもきつくない。まあ、5つ目あるのが本当はいいんだけどね。ただ、ヤドキングでクレセ無理あるよな。ちょ、神剣のギロチンでクレセリア倒すると取っていいか。いや、ヤドキングでさ、あくびとか入れるんだったら、割と合理的な処理ルートになるんじゃないかな。ってことで、ヤドキングから入るか。ちょ、今回ね、ヤドランとヤドキングを両立してる感じで、なんかどっちもその、もう結構ヤドラン好きなんだよね。なんかわかんないけど見た目がすごい好きで、まあ、そういうポケモン結構いるんだけど、ゲンガーとかソーナンスとかもね、その類なんだけど、そうで、ヤドキングとヤドランで受けるできんだったら、なんか結構好きなポケモン使えるし、それはそれで楽しくねって思って準備してきたんだけど、あー、ドリューズからか。これがうぜえな。ステロ巻かれちゃうとだいぶめんどくさい。あー、砂かきの方なんだ。まあ、無動引きでいいかな。安定は。で、これだったら、角ドリル、まあ、あっても大丈夫だし。まあ、さすがにでも、あれだよね。型破りじゃないのに、角ドリル持つ意味ないから。まあ、剣舞プラス、サンウェポンだと思うけど。まあ、自信、愛兵。まあ、砂かきだったら、岩なだれなのかな。運勝ち狙えるしね。その方が強い感じあるけど。無動に引いて、剣舞から入ってる。ねえ、これでダイマックス切って崩しに来るルートに対しては、鉄壁で受かってて、で、裏に素直に引いてくるんだったら、無動、まあ、要は事実上、剣舞して格闘技で打てるようなもんだからね。ボディープレスで、裏に、頑丈盾に一発ぶち込んで、場合によっては倒せるから、結構悪くなくて、で、神剣、裏に残ってるから、ドリューズに対しては、まあ、対面からだったら神剣で勝てるから、そんなに、ビビる必要ないかなって思ってるんだけど。まあ、砂かきだけど、でも一回はさ、そうするとあれだよね。第6個打たないと、神剣の上取れないわけだから。そうだったら、草原とかで。ああ、剣舞さらに積んでくんのはいいよ、別に。ステロ読みかな?おそらく。これはね、こっちの方が、そう、あ、2回目の剣舞の上がり方より1回目の鉄壁の上がり方の方がでかいから、こっちの方が全然有利で、ただ2回積まれてるからここは絶対突破されるわけにいかないから、もう1回鉄壁押すか。まあ、これもでもさっきと同じことだね。あ、マックスまで積んでくる。タスキとかなのかな?それならなんかわかる気がするけど。あー、3回目別にいらないと思うけどな。ボン飲み込みで、なんとかなってるから、ここプレスで、とりあえず死んでもらうか。まあ、助けだと思うけど、十中八九。ダイマ切ってくる。で、まあ、第6が一番通る技だから、第6個押してくると思うんだけど、どんぐらい入るかな。半分はいや、まあでも半分いかないんだったらいかないで2体するし、半分いくんだったら、木の実食って大丈夫だから、なんとかなってると思うけど。結局、ボンの見ないとね、剣舞してくるランドロスへの処理が安定しないから。だからそうすると、トンボ返りダメージ入んないのがめちゃくちゃきついんだけど。あ、オッケーオッケーオッケー。これならいい感じだね。なんならこれボディープレス。死なないか、ドリューズ。あはは、強っ。あはは、死んだんだか、ドリューズ。鉄壁見てさらに剣舞する。まあ、急所狙いでしか突破できなかったのかな。お前主役じゃねえぞ、今回。ちょ、ヤドランとヤドキングのさ、2体が主役なんだけど、エースバーいないからね、今の世界全然。ほとんど当たんないよ。
そうするとヤドラ別にそんないなくてもなって感じするけど、まあポリゴン2と一緒でランドロスとかに対面から多少弱くないっていうのはいいよね。海竜ボーマンダあたりにも。まあ後投げするんだったらポリゴン2のがトレースでパクれる特性が強すぎるから、ポリゴン2のがいい感じはあるけど、だ再生力はないからね、ポリゴン2に難しいとこだよね。まあ他ヤドランが見た目が好きだから今回は使ってるっていうのはあるけど、せっかくヤドキング入れるんだったらさ、ヤドランも同時採用できるんだったら入れたいじゃん。ヤドキング特殊受けだからエースバーンはまあどっちみち無理だしね、いいんじゃねって思って入れたんだけど、そしたらね、残念なことにミミッキュがどうしようもないぐらい重くなったんだけど、まあエアームドと紙剣でそこそこケア効いてるから、まあいいかなみたいな感じにはなったね。ここどうしよっかな。無道取っとかないとフェローチェがまだちょっとだるいか。裏ヤドキングと紙剣だもんね。ここ何をしてくるかな。ヤドキング引いてヘドバク連打して、まあヤドキングでいいか。ダイマックス切っても別にいいしな。最悪紙剣でレヒレ倒せるんだけど、投げ際に何飛んでくるか分かんないから、一回ヤドキングかな。スカーフトリックとかあったら、まあそれはそれで美味しいし、こっからレヒレで、でもダイマないからね、割とこっちだけダイマックス残ってんのでか。ちょ、ダイマックス禁止のルールとか一回やってみたいけどね。なんかシーズンごとにルール変わったりするじゃん。だからなんか一シーズンぐらいさ、ちょダイマックスなしのルールやってみたくないって思ってるんだけど。あー、普通に波乗りで突っ込んでくるんだ。こだわってんのかな。ダメージはこんなもん。ヤドキングね、残飯めちゃくちゃ持たせようと思ってたんだけど、バンギからはやっぱり残飯取り上げれなくて、よ、でも気づいたんだよね、途中で。こいつ毒タイプだから、ヘドロで回復できんじゃんと思って、じゃあドヒドイデを追っ払えば、こいつで回復できるだろうってことになって、ヤドキングは、こうなりました。あー、フェローチェのさ、攻撃、一回ぐらい耐えないか？ヤドキング。タスキーだったとしても、タスキーのそのヒットポイント1までいけば、砂ダメもあるし、あと、あれだね。紙剣で、一回触らせに行けば、インファとかもらえば、お爪で殺せるから、そんな感じでいけると思ってるんだけど。ヤドキングのなんか見た目、いいよな。ちょっとなんか、まあ、せっかくだってね、冠の、じゃ鎧のこと、冠の雪原か、で来たから、機会があったら使ってやろうとは思ってたけど、これこだわってるよな、普通に多分、波乗り連打ってことは。スカーフとかじゃないかな。これ結構入るぞ、ヘドバク。こいつヤドランと一緒で C がまあまああるから。そうだよね。で、どうしよっかな。ヤドキングのヒットポイントできれば大事に行きたい感じはあるね。サンダー考えると残したいか。で、ミミッキュだったり、ラストクレセの場合だけ、まあまあめんどくさいことあるけど、紙剣のギロチンが待ってるから、その場合は。怠けるでいいかな。一回回復しときたい。まあ、ここ引きが読める場面なんだけど、まあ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 、引かれたら引かれたでこっち裏に引けるから、そんなに強気に動くことないんじゃないかなっていう。まあ、相手多分スカーフだったんだろうな、おそらく。で、エアームドの前で波乗り打ってきたから、まあ、ミミッキュかなんかなんじゃないかな。それかフェローチェで無道突破したいと考えてるか。とか、そんな、ところだと思うけど。ああ、波乗りでここ突っ込んでくるんだったら回復が正解で。フェローチェがやっぱめんどくさい。無道で一回ステロマイト来たかったかな。砂でレヒレ削れるのはいいんだけど。まあ、ヤドキングマックスまで回復しとくか。フィールドあるから結局。裏になんか通そうと思ってもそんなに通んないし。これヤドキング、あれだな、なんか、S に加工補正にしてさ、普通に物理技入れてもいいな。レヒレに強いよな。まあでも結局あれか、瞑想大ストリームとかで押されるか。そうだったらまだドヒドに毒好きの方が、レヒレには安定感があるね。まあ怠ける連打見えると思うけど。ヤドランとヤドキング同時に選出したいな。ただミミッキュが死ぬほど重くなるから、
裏で紙剣とかと一緒に投げなきゃいけないんだけど、そうするとエースバーンは絶対、エアーム投げても、どっち投げてもきついからね。ミミッキュ。ちょ、ヤドラン使ってた時もね、今も使ってるけど、ヤドラン使ってる時、一番きついの、やっぱミミッキュなんだよな。オッケー、ここ、怠ける通って、砂収まるからヘドロで回復するでしょ。で、ここはヘドバックで倒しに行っていいね。さすがにレヒレ残してこないだろうから。神剣フェローチェのインファぐらいだったらダイマすれば全然耐えそうだから、あれだな、ダイマ切ってもいいな。ダイアタックとかで、で、ゴツメ触らして、で、死ぬから、それでいけるか。まあ、とにもかくにもドリュースで、ダイマ無駄に終わらせてんのがデカすぎるな。相手これさ、放置してない？くそーさー。あ、お前が悪いじゃん。だって、どう考えても、あそこで、さ、剣ブレンダしてさ、こっち鉄壁押してたら通るダメージ減ってくの分かるでしょ。どう考えても。あ、じゃあ、こっちがなんか運勝ちしたのか言ってみろよ、お前。波乗り。いや、普通に悩んでるだけかもしんないね。まあまあ、どっちもいいんだけど、別に。ヘドバックで死んでもらって、ラス1で、まあ、誰が来るか。いや、これ、放置してるね。明らかに。普通に切断しろよ。ガチで。心臓発作起きてるんだったら許すわ。心臓発作起きてて、今、めっちゃね、苦しんでて、うーっつって操作できないってなってんだったら、それは、さすがにそっちの方が気の毒だから、それは許す。それはちょっとさすがにね、僕も言わないわ、それ以上は。さすがにね、心臓発作で苦しんでる人に対してさ、ゲーム放置してんじゃねえよとは言えないからね。やっぱり命の方が大事だから、ゲーム途中で放っておいて救急車呼んでもいいよ、それは。まあ、許すわ。ねえ、動いてきたけど、普通に。しかもな、電磁波、かけてきたね、最後に。まあでも、これはヤドキングで押し込めるんじゃないかな。ヤドキング死んで、神剣投げれば、勝ちだから。ダイスシールで一発で持っていけるから、化けの皮割れたんだったら、負けません。待った、なんか変なアイテム。ん？残飯。これはちょっと、ちょ、だるくなってきたな、ヘッドバックで押すけど。おー、ちょ、お前、最後にやることそれかよ。この後に及んで。この後に及んで、それかよ。残飯ちょ、放置してきたと思ったらさ。急にまだなんかビビッケでワンチャンあんじゃねと思ってウキウキでそれ押してくるのやめてほしいんだけど。ちょ、待って待って、収集つかなくなってきたな。ちょ、もうさ。おい、おい。ちょ、これしかも、影分身もあればさ、あれだよね。ヤドキングのさ、そう、麻痺もあってさ、ちょ、相手これ残飯で回復してっちゃうけど。影分身。ちょっと、じゃあ、あくび打つか。当てる。毒んないで。オッケー。もう、まあ、いいけど、面白いけど。ちょ、行動がなんかさ、なんか手のひら返しっていうかなんかわかんないけどさ、そう。ちょ、めっちゃ笑っちゃったわ。影分身、はい。まあ、鬼氷にでもなったつもりか？まあ、劣化版だぞ、それは。ちょ、あくび、あ、オッケー、通るなら、次の段寝るから、そこで神剣投げて、ダイスチルって勝ちだね。もう、ちょ、ちょ、面白いけど、だいぶ。まあ、ヘッドバックで。ガチ笑ったわ。あー、待って、すごい技持ってる。ここ、あー、待って、まあまあめんどくさいな、俺。まあまあだるいこと起きてて。なんでそれ身代わり残しに来なかったかな。
神剣投げるけど、最速を期してなおかつ電磁波を相手が当てて、それでいてこっちが麻痺なければ、麻痺れば相手にまだワンチャンがあるけど、そうじゃない限りはこっちにあれがあるから、で電磁波身代わり影分身技構成どうなってんだこの右一球。まあスチル打ってっていいんじゃないかな。でここ起きないんだったらそもそも勝ちだからね。最速起きしないんだったらスチルスチルで、ダイマックス中はてかスマートフォンだからさ、麻痺以外関係ないからね。神剣のスマートフォンこんな形で役に立つと思わなかったな。まあさすがにもう小さくなるラッキーとかはいないと思ってたから、なんかまあ相平の方がいいなと思いながら、スマートフォンしかねえから渋々採用してたんだけど、全然悪くないな。オッケー、身代わりが壊れる。ちょこう起きないでマジで、起きたらでねあーはいはいはい、まあまあそれしかないからな、そっちにとっては。ただこっちこっから打っていく技スマートフォンだから、電磁波のしびれ以外期待できないけどな。相当な回数まひり続けないと負けないけど、守るあるんだったらもうちょっと違うけど。身代わりオッケーで、呪いとか打ってないからダメージソースになる技がないと思うんだよな。このまま20分過ごす？試合時間でもう15分ぐらい経ってるけど、勝敗がほぼ消した段階からさ、なんかめちゃくちゃ、なんか長引いてるよな。まあ、スチル連打だね。ここも、あ、ここももう身代わり貼れないでしょ？ああ、すごい技持ってた。最後5台なんだ。まあ、使い勝手悪くはなさそうだけど。その耳っけ。はいはいはい。だるくなってきたな。まあ、スチル2回入れてるから、神剣が削れて、やばくなるようなことは起こり得ないから、まあ、ここ麻痺なければ普通に勝ちだけど。はい。はい。勝ちです。ちょっと笑ったわ。なんかこのガラルヤドランヤドキングにめちゃくちゃ可能性感じてるから、この辺使っていくわ。ちょヤドランヤドランヤドランヤドキングループはもうちょっと やりたい。マジ2体選出するまではやりたいね。じゃあちょ今日は試合時間長かったからこれで終わります。 GG。